わ、寝顔やっぱ。雪之丞さんの寝顔美しすぎる。うわ、やっぱダメだ。人気が出ない。なんだ、キスしないのか。え？こういうのはさりげなくするもんだろ。おやすみ、育児なし君。さっきのドキドキしてる表情よかったよ。